ルートファン・ニステルローイ伝説のストライカーが刻んだ名ゴールとその魅力を徹底解説。ルートファン・ニステルローイの輝かしいキャリア。ルートファン・ニステルローイは、オランダ出身の元サッカー選手で、特にマンチェスター・ユナイテッドやレアル・マドリードでの活躍で知られています。彼は、その卓越したゴールセンスと得点力で、世界中のサッカーファンを魅了しました。彼のキャリアは、オランダのエールディビジから始まり、イングランドのプレミアリーグ、スペインのラリーガ、そしてドイツのブンデスリーガと、ヨーロッパのトップリーグで活躍しました。この記事では、彼の名ゴールとその魅力について徹底解説します。マンチェスター・ユナイテッド時代の名ゴール。マンチェスター・ユナイテッドでのルートファン・ニステルローイは、その得点力でプレミアリーグを席巻しました。彼は、2001年から2006年までの5シーズンで、150試合以上に出場し、95ゴールを挙げました。その中でも特に印象的なゴールは、2003年のチャンピオンズリーグ準決勝のレアル・マドリード戦でのゴールです。この試合で彼は、ハットトリックを達成し、チームの勝利に大きく貢献しました。また、2002年のアーセナル戦でのゴールも忘れてはいけません。彼は、敵陣深くでボールを受け、相手ディフェンダーをかわしながらゴールを決めました。このゴールは、彼のテクニックとスピードを象徴するものでした。レアル・マドリード時代の名ゴール。2006年から2008年までの2シーズン、レアル・マドリードでプレーしたルートファン・ニステルローイは、スペインのラ・リーガでもその得点力を発揮しました。彼は、68試合に出場し、46ゴールを挙げました。その中でも特に印象的なゴールは、2007年のバレンシア戦でのゴールです。彼は、ペナルティーエリア内からのボレーシュートで、見事なゴールを決めました。また、2008年のオサスナ戦でのゴールも忘れてはいけません。彼は、相手ディフェンダーをかわしながら、ゴール前で冷静にシュートを決めました。このゴールは、彼のクレバーさとゴールへの執念を象徴するものでした。オランダ代表での活躍と名ゴール。オランダ代表としても活躍したルートファン・ニステルローイは、70試合に出場し、35ゴールを挙げました。その中でも特に印象的なゴールは、2008年の UEFA ヨーロッパ選手権ユーロ2008のイタリア戦でのゴールです。彼は、相手ディフェンダーをかわしながら、ゴール前で冷静にシュートを決めました。また、2006年の FIFA ワールドカップドイツ大会のコートジボワール戦でのゴールも忘れてはいけません。彼は、相手ディフェンダーをかわしながら、ゴール前で冷静にシュートを決めました。このゴールは、彼の国際舞台での活躍を象徴するものでした。まとめルートファン・ニステルローイの名ゴールとその魅力。ルートファン・ニステルローイは、その卓越したゴールセンスと得点力で、世界中のサッカーファンを魅了しました。彼の名ゴールは、彼のテクニック、スピード、クレバーさ、そしてゴールへの執念を象徴するものでした。彼の活躍は、今後もサッカー史に名を刻むことでしょう。